北京の人権活動家宋俊里さんが収監中に体調が悪化し3月14日亡くなりました。アメリカ国務省は亡くなった宋さんに哀悼の意を表しました。宋さんの家族と弁護士はこれまで何度も病気治療のための出所を求めましたが拒まれました。2月19日意識不明になり病院で治療を受けましたが、3月14日宋さんの弟が危篤の知らせを聞き夕方6時に病院に着いたものの、宋さんはすでに死亡していました。宋さんの弁護士王宇さんは死因の究明を求めています。宋さんは腹水や脳腫にかかっていましたが、病院側の発表した死因は細菌性肺炎だったからです。我一月二十八号见到他的时候，他还很好，就突然间不治了，已经有很大的疑点，从来没有给他做任何方面的这个治疗，只是做了一些例行的检查。他的死亡肯定是相关部门，包括看守所、检察院和公安分局、医院，他们都是有责任的，应该追究他们的相关责任。15日、アメリカ国務省の前サキ報道官は哀悼の意を表しました。アメリカ政府はこれまで何度も中国当局に宋さんの問題を訴えていたにもかかわらず、宋さんが痛ましい死を遂げたため不安を覚えると述べました。14日夜、中国国内外の人権活動家が宋さんは当局に意図的に殺されたとする緊急の連名書簡を発表し、宋さんが去年9月14日に警察に連行されてから死亡に至るまでの過程と死亡原因に関する説明と加害者の責任追及を求めました。宋俊里さんは北京大学の修士です。去年国家人権報告書の作成に加わることを陳情者と一緒に求めて中国外務省の外で座り込みをしました。その数十日後に逮捕されています。新唐人テレビがお伝えしました。有人说他是专制政治的，政府与危险的，大于家法。